バレアレス海の範囲バレアレス海、またはイベリア海は地中海に内包される海域。バレアレス諸島とイベリア半島の間にある海域である。主要な河川ではエブロ川がバレアレス海に注いでいる。国際水路機関はバレアレス海の範囲を以下のように定義している。バレアレス海はバレアレス諸島とスペインの海岸に挟まれた範囲である。 マヨルカ島のポリエンサ湾バレアレス海に面する海岸には多くの湾や入り江がある。主要な湾はイベリア半島本土のバレンシア湾であり、南端をナウミ北端をエブロデルタのオロッペサ岬とする。バレンシア湾の海岸はコスタデルアサールと呼ばれ、コスタデルアサールの北側にはコスタブラバ、コスタドラダがある。エブロデルタのトルトウサ岬とバラゲール崖に挟まれた。 小規模なサンホルヘ湾もある。マヨルカ島には南部にパルマ湾が北部にアルクーニア湾とポリエンサ湾がある。バレアレス海にはバレアレス諸島とコルンブレテス諸島がある。バレアレス諸島にはマヨルカ島、イビサ島、メノルカ島、ホルメンテーラ島、カブレラ島、アイレ島やその他の小島がある。コルンブレテス諸島はカステリオンデラプラナから約5 0トル沖合にある。 無人島の群島である。イベリア半島沿岸部には、マデス群島、ブダ島などの小規模な無人島がある。バレアレス海に注ぐ最大の河川は、全長930キロメートルのエブロ川である。南から北の順に、フカル川、トリア川、ミハレス川、エブロ川、リョブレガート川が、バレアレス海に注いでいる。以下の区域は、スペインの自然公園に指定されている。 バレアレス海にはバルセロナ港とバレンシア港というスペインの二つの重要な商業港がある。その他にはスペイン本土にはデニア港、ガンディア港、サグント港、オロペサ港、ペニスコラ港、ベニカルロ港、ビナロス港、タラゴナ港、シッチェス港、マタロー港、ブラネス港、パラモス港、アンドラッチ港などがあり、漁業や海運業ではなく、 観光業を主目的とする港も多い。マヨルカ島には海運業や観光業に使用されるパルマ港に加えて北岸にポリエンサ港、西岸にソーリエル港などがある。イビサ島にはイビサ港が、メノルカ島にはマオ港がある。アメリカ合衆国ハワイ州オアフ島の真珠湾に次いでマオ港は世界で2番目に深い自然港とされる。 カーフェリーの就航都市イベリア半島の町とバレアレス諸島の町の間には多くの商業船や客船が行き交っている。客船は以下の航路に就航している。パルマ・シウタデリア・エビスサバレアレス海沿岸の主要都市はイベリア半島のバルセロナやバレンシア、マヨルカ島のパルマ・デ・マヨルカである。ありがとうございます。